求むるな。多くを望むな。手のひらでつかみきれぬほど何かを得ようとすれば、すべてがこぼれ落ちていく。足元に咲く小さな花のように、真実はいつも見えにくい。だがよく目を凝らせば見える。幸いとはいつも己の一番近くにあるもの。我は竜神、水をつかさどる。声をなくした少女が思った。幸はいつからか小さな花のようにそっと我のそばにいた。誰もが恐れるこの竜神をお前だけは恐れなかった。我が与えてやった幸という名前を全身で喜んだ。我はお前が愛おしかった、幸せだった。だがお前はもういない。お前を傷つけ声を奪ったこの世界を壊してやりたいほど憎んだ。だがお前を育てたこの世界、捨てきれ。なぜ壊すことができよう。お前と見立て師は今もなおどこもかしこ
ならば助けてくれとも言えぬのだな。魔法の水じゃ。怯えるな。危ないものではない。我は水を操る竜神ぞ。さあ、信じて飲んでみろ。
傷はだいぶ癒えたようじゃ。声はどうだ。やはり出せぬか。守られていることが当然のような顔をして世界の覇者のごとく振る舞う愚かな人間とも我
木の下に住む猿の夫婦にようやく念願の子供が生まれて、嬉しくて嬉しくて思わず涙を流してしまった我の泣き顔を真似て皆を笑わせておったと、蛇丸のじじいが我に面白おかしく言うてきよったぞ。お前一体どこに隠れて我の泣き顔を見ておったのじゃ。これでは誰からも恐れられた怖い竜神様の面目が立つではないか。サチ、やってみろ。その我の泣き顔とやらやってみろ。自信があるならできるであろう。さあ、早くやってみろ。あなたの
の遺体が見つかったのはそれから数日後のことだった。溺れる小さな妹を見つけ濁流の川に飛び込み必死で妹を岸へと戻した後、幸は力尽きて流された。我が
我の操る水が幸を殺めた。幸許せ。竜神は自ら命を絶つことができぬ。お前のそばには行けぬ。だが、すべてを奪ったこの我は、この山にももうおられぬ。私が愛したこの山をいつまでも永遠に見守っていてください。幸、あの美しい虹はお前か。世界の一部となってそこで笑っておるのじゃな。Ooh.